ストラーです。 OK です。一番今日曲を提供してくれた、春野俊樹です。今日全然曲を持ってきませんでした。クラケットキー選手、皆さん本当に今日はお付き合いありがとうございました。ひょっとしたら今度から僕の曲が聴けるかもしれないなんてことはね、口が過ぎても見えません。本当に皆さん今日最後までお付き合いありがとうございました。すいません、なんかね、完全にアンコールをしてくれみたいなお願いをしてしまったようなちょっと気もしますけどね。よかったら僕ももう一曲だけ演奏するのができます。黒猫の踊りという曲がございましてですね、それを今日の最後の曲にさせていただいています。本当に皆さん最後までお付き合いありがとうございました。
りがとうございました。